え
で次の曲はですね、悲しみの心と言いまして、エクアドルのサンファニート形式なんですが、雅子さんが入ってくれる時はマンドリンという楽器が入りますので、サンファニートとても雰囲気よくできるので、雅子さんが入ってくださる時はサンファニートをレパートリーにしています。先ほどセレシータス23周年って言われましたけど、多分ね26年ぐらいは経ってると思います本当は去年25周年やればよかったんですけど、まあちょっと30周年を目指して頑張ります。マイクを変えるそうなのでちょっと待ってください。こっちもなんとなく耳に聞こえる。して。ここ変えました。こっち絶対。
フライヤーチラシなんですけども、そこにとても素敵なプログラムじゃなくてチラシの方なんですけどね、南米の絵が南米の女性の絵が描かれているんですけども、その絵を描いた方が吉野敏子さんという南米大好きの画家の方なんですけども、その彼女がですね、アンデスにいた時の人々の暮らしぶりとか風景などをカルタにしたんですね。アンデスカルタというのを作りまして、カルタなんていろんな歌詞という言葉があるんですけども、その言葉は全て園部さんが歌の歌詞として曲をつけたものです。川俣のね、福島の川俣町の美術館ですか、そちらにも今日はコスキン関係の方がいらっしゃってるということでですね、どうもありがとうございます。そちらの方にも大きな吉野さんの絵がかかっていますので、機会がありましたら、一度見に行ってください。ではちょっと字余り的なちょっとリズムがあるんですけども、ぜひ手拍子でご一緒に参加してください。
私たちのいつもライブとかでやるとカチャルパリやると大体最後の方にあるのでですね、なんか自分的にもこれでコンサートが終わってしまいそうな気がするんですけども、この後も素敵なグループが続きますので、まあ聞いてください。